解説。視聴者様からおすすめされたオナホを使ってみたオナホレビューを投稿しているうちに、視聴者様からおすすめのオナホをご紹介される機会が多くなり、今回はその中から気になったもの、年間100個オナホを消費するオナホ中毒者がガチレビューするのだ。今回ご紹介するオナホはこちら。お兄ちゃん大好きな妹の極上名機。このオナホの特徴は何といってもハードとソフトの片面2層構造なのだ。こいつはやべえ。2層構造にしかできないテニスへのアクセントの